一日でも早く平和を取り戻さねば。父上。王子、前方に人影が。敵か。いや、僧侶のようだ。怖がることはありません。私の名はレディ。ボルコフと共に旅をしているものです。すみません、びっくりしたもので。私はクリスと言います。驚かれるのも当然です。この辺りは野党が多く非常に危険ですからな。私たちは巡礼の旅の途中なんです。これからサルラスへ向かうところだったのですが。そうでしたか。よろしければお送りしましょう。すみません、わざわざ送っていただくなんて。構いませんよ、クリスさん。我々もサルラスへ向かうところだったのですが。王子、先ほどからただならぬ気配が。野党か。クリスさん、町はもうすぐです。一気に抜けましょう。はい。よし、行くぞ。後ろからも野党が追ってきますぞ。皆殺ししか。
まりクリスさんから離れないように行動しましょう。わかった。これでも食らえ。殺せ殺せ、奴らを神に捧げるのだ。シカーシカシカ殺せ。しかし私に剣を向けるなど10年早い。経験の差を思い知るがいい。
力が湧いてくるようだ。ホーキング様、町の近くで巡礼団が襲われています。何？急いで助けに行くぞ。はっ、みんな俺についてこい。行くぞ。殺せ殺せ、奴らを神に捧げるのだ。